佐川地下佐川地下は昭和時代初期の日本の詩人。本名は川崎愛。名の愛は地下と読むが愛とも呼ばれていた。北海道良い茶具に町い地大沢黒川村に生まれる。4歳までは歩行も困難なほど巨弱であった。父親はいなかったが、伊父家の昇るが終生の支えとなる。1923年3月に、 与一町立大川人上小学校を卒業。親族の反対を押し切る形で、町立小樽高等女学校に入学し、4年後に同校補修科市半部に進学し、英語教員免許を取得する。1928年8月から先に上京していた兄、のボルの自宅に同居を始め、兄の友人として小樽時代から知っていた伊藤誠や桃田総治などの作家、 詩人たちとの交流が広がる。1931年から雑誌に発表される詩や、訳詩が注目を集め新進気鋭の詩人として期待されるが、1935年4月から腹板を訴えるようになり、10月に入院診癌の末期症状と診断される。12月に自ら希望して退院し、翌年に世田谷の自宅で死去。去年24。 佐川地下の詩人としての出発点は、東京で流行していた、新しい歌の方を知ることから始まる。北園勝恵、江間明子、春山幸雄、坂本悦郎などと同じ雑誌に投稿していたので、詩の序章を否定するモダニズムの詩人と分類される。彼女の詩は、最初から、女性、生活を歌うことを拒んでいる。しかしそれとは別に、詩、衰え。 病を思わせるメタファーを用いるのが特徴である。死の他に、ジェームズ・ジョイス、室内楽をはじめとして、オルナス・ハクスリー、モルナ・ルフェレンツ、シャーウッド・アンダーソン、バージニア・ウルフなどの翻訳が残されている。ありがとうございます。